おはようございます。俊也です。今日のスーパーセブン名車再生は徐々に組み付けが進んできて車の完成形が見えてきたので、今回はリアの組み付け、トランクルームとかを仕上げていきたいと思います。作業内容としてはトランクルームを組んでリアフェンダー磨き入れてきれいにして、配線の処理をしてランプ類の取り付け、そしてスペアタイヤをつけてリアを仕上げる、そういう感じでやっていきたいと思います。でまずは以前ここのリアのブレーキホース、これ発注ミスで間違ったやつを買ってしまって組むことができなかったんで、ちゃんと新しいホースを購入しました。多分これはつくはず。もともとついてた古いホースと見比べても配管とつながるところのフレアの形状もちゃんと合ってるし、これはちゃんとつけれると思います。もともとのホースはこのホースとこっちのアダプターと別構造になってたんですけど、新しいホースは一体構造ですね。だからここを分離できないんですけど、まあ別に取り付け自体は問題ないと思うんでこのままいっちゃいます。これがここについて、ワッシャーが入ってナットがかかる。よいしょ。フレアとちゃんと合うかな。フレアナットのかかりも問題なしです。ぴったり合ってますね。今度は部品の発注間違ってなかった。でこっちはホーシング側について、ちゃんとブレーキホースを取り付けることができました。よかった。もともとついてたホースがこちら、そして部品発注間違えたホースがこちら。無事にブレーキホースちゃんとつけることができてよかったです。そしたら次はリアフェンダー磨き入れていきます。塗装ブースとかで塗ってるわけじゃないから、どうしてもねゴミがついたりとかして、こういう風にこうプツプツちっちゃいこうゴミがねついてたり、あとシンナーとか溶剤成分の揮発でこの塗装の肌と言われるモコモコしたやつがねシワシワになってきちゃって、ツヤがちょっと引けたような、なんかくすんだような、こんな感じになっちゃってるので、これを磨いてピカピカにしていきたいと思います。2000番のペーパーでゴミの頭を削って平らになるようにゴミを落としていきます。ここでしっかりとゴミを落としておかないと、磨いた時にこのプツップツっていうのがね残っちゃうんで、もうこの段階でちゃんと丁寧にゴミを落としておきます。こういうでっかいゴミ、こういうのはカッターの刃で削って平らにしていきます。ペーパーで削るにはねちょっと時間がかかりすぎるのと、あと段差がねきっちり落としきらないんですよね。だからカッターの刃でこそいで高い部分だけを削ってしまう。ピンポイントで落としていく。そして仕上げにペーパーで表面をならしてあげる。こうするとでかいゴミもきれいに落とすことができます。メタルブロックっていうね専用の道具あったりするんですけど、それ1個1万円とかしてめっちゃ高いんで、使い捨てができるカッターの刃がおすすめです。ちなみにこっちについてるのは飛び散ったコンパウンドだからゴミじゃないですね。こっちのは関係なし。こんな感じでフェンダー全体ゴミ取りをやったら、次は磨いていきます。磨きに使うのはシングルポリッシャーにウールバフ、そしてコンパウンドはいつも通り 8000LS。 これまでの動画を見てきてくれてる人はなんとなくシングルポリッシャー扱いが難しいのはご存知ですよね。シングルポリッシャーで磨くとこういう角っことかこういう部分とかすぐに下が出て塗装のやり直しをやらなきゃいけなくなっちゃうんで、結構扱い難しいです。ただその分だけ磨くのも早いし作業性もいいし、僕はいつもこっちを使ってます。ポリッシャーの扱い慣れてない人はギアアクションとかダブルアクションのポリッシャーで磨くのをおすすめします。それじゃあ磨いていきます。
これで 8000LS の磨きは終わり。あとは艶出しですね。仕上げに使うのはスポンジバフにウルトラカット。これで艶出してきます。よっしゃー、綺麗になったー。よいしょよいしょよいしょ。綺麗に磨きが終わり。ちょっとここ甘かったか。ちょっと甘いな。後で磨いとこう。綺麗に磨きが終わりました。ピカピカ。そしたら次、反対側のフェンダーも磨き終わりました。じゃーん。やっぱりこの緑色いいっすね。イギリス車のブリティッシュグリーンでしたっけ。確かそんなような名前だったと思うけど、やっぱりこの色のまま塗り直して正解だったかな。イギリス車っていう感じがする。そしたら綺麗にフェンダー磨きが終わったので、ここにつく飛び石傷防止のパネルつけていきたいと思います。固定方法はもともとついてたのと同じようにリベットで固定しちゃいます。内側にね、当たりゴムがつくんで、これを一緒に留めるような感じですね。このプレートさっとね磨いてみたんですけど、飛び石傷ひどくて、なんかもうプツプツしちゃってて全然綺麗にならなかったです。これを綺麗にしようとするんだったら新品に交換するか、ペーパーで表面全部削り落とすか、なんかそんな感じでやらないとダメな感じですね。次、テールランプつけていきます。動画の冒頭で配線処理やりながら組み付けやっていくって言ったと思うんですけど、配線の処理は後日にしたいと思います。こんな風に配線カットしちゃったから、このテールランプ組み付けするのに導通チェックでテスターで1本ずつ電気が来てるかをチェックしながらね、組み付けやっていきたいんで、まだ室内側のヒューズとかも何にもつないでない状態だから、バッテリーすらつけてないんで、だからバッテリーつけて室内側のヒューズとかも全部ちゃんとセッティングして、最後の最後テスターで導通を見ながらテールランプの配線は処理やっていきます。テールランプつけてもこのフェンダーの裏側から配線の処理できるんで、そこまで支障がないので今回はこのままいっちゃいます。そしてこれがバックランプ。ブレーキが内側だっけ。ブレーキ内側。ブレーキランプのレンズが溶けてる。これ電球がパワー強すぎんのかな。ランプとカバーの距離が近いんだな。でもこれ以上距離どうしようもできないしな。こういうもんなのか。こういうもんなのか。LED ランプにすれば解決できそうだけど、ちっちゃい電球に変えるか LED ランプに変えるか、何か対策しないとこのプラスチックのカバー溶けちゃいますね。やっぱり組み付け始めるといろいろとあっちこっちなんか気になる部分が出てきますね。ブレーキランプは後日何か対策をしたいと思います。反対側も同じように配線入れてテールランプ固定して、こっちのカバーも溶けてる。カバーをつけて、バックランプつけて、よいしょ、バックランプカバーもつけます。こいつはねガラスです。こっちはねガラスだから溶ける心配はないです。テールランプの方がねプラスチックだから溶けちゃったんですね。今は珍しきガラスのレンズカバー、これもつけて、よっしゃ完成。テールランプがつくとだいぶ車っぽい感じになりますね。だいぶ車になりました。そしたら次はトランクの中、ここの組み立てやっていきます。
トランクとガソリンタンクのこのスペースを仕切るためにこういうアルミパネルがねつくんですけど、あんまりこのケータハムのトランク重さに耐えられるような作りじゃなくて、このトランクの中の重さはねこっちのボディ側のアルミパネルで受けてるんですよ。で、あんまり重たいものを乗せるとここの支えてる部分がねちぎれるっていう持病があるみたいです。もうこっち側はねなくなっちゃってます。反対側はまだついてるけど、ここひび割れしてます。なのでこのまま組んじゃうとまたここトランク抜ける原因になっちゃうから、こういうところをしっかり直してトランク組んでいきたいと思います。ここの取れてなくなってしまってた部分はこういう感じで外れたやつがくっついてたんで、これをそのまま接着剤でくっつけていくような感じで直します。ペーパーで傷をたくさんつけて接着剤がくっつくための表面積を増やす。でシリコンを筆出ししてJB ウェルドを使って固定していきます。裏側からアルミテープで仮固定して押さえておきます。で、隙間を埋めるように JB ウェルドで盛り付けていきます。パテをつけるとこんな感じになります。ちぎれてた部分はここからここですね。で、こっちの方にまでパテ伸びてるんですけど、ひび割れがねずーっとこっちまで走ってたんで、こっち側とこっちの方と全体的にひびを埋めるような感じでパテはつけてしまいました。そして反対側も同じように、こっちはね取れてたわけじゃなくてひびが入ってただけだったんで、そのひびを埋めるかのような感じでこうビーッと広い範囲に塗ってみました。この状態で一晩放置して固まるのを待ちたいと思います。名車再生スーパーセブン、チャンネル登録よろしくね。パテ付け翌日、もうがっちり固まってます。もうガッチガチ。1日目にパテつけた後乾かして裏側のアルミテープを剥がして、次裏面も接着剤塗っときました。だから今接着剤でサンドイッチしたような感じになってます。もうこんだけねしっかり塗って固めてあれば、もうここはね落っこちることなくなると思います。そしたらここにトランクボードをつけていきたいと思います。これがここにつくボードを支えるためのフレームっていうか、そんな感じのやつ。アルミ製なんで結構こう歪んでここがねへこんじゃってます。これはちょっとグッとお、簡単に戻った。画面外で作業をするという。これがここにこんな感じでついて、でトランクボードがここにこう乗ります。そしてこのガソリンタンクの上にこんなトランクボード、木製のやつが乗っかります。ただちょっと合わせてみたらね、この辺の切り欠きというかこう肉抜きというか、こういう端っこの部分がボディに干渉して当たっちゃってたんで、このマーキングしてある部分、これ削って形整えてきれいにしてから乗せていきます。材質はベニヤ板っぽい感じですね。すごい薄っぺらい感じ。多分ベルトサンダーで削ればそれなりに形整えられると思うんで、サンダーで削っていきます。サンダーで簡単に削れる。だけどすごい木の香ばしい匂いがする。
このままだとなんか木が水吸ってすぐダメになりそうだから塗装していきます。色は黒。このガレージの柱塗ったやつの余りですね。これ塗って防水処理して見た目も綺麗にしていきたいと思います。よいしょ。よし、裏側 OK。 ひっくり返して、よいしょ。表側も塗っていきます。綺麗になった。あ、いいね。この塗料防水効果とかもあるから、これでタイヤの巻き上げた水がねかかったとしてもそんなに木がすぐ腐ったりとかはしないと思います。あとトランク開けてこのボードが綺麗だとね、やっぱ見た目いいですからね、塗って正解だと思います。よいしょ。燃料ホースつけていきます。ここにこういう風に燃料キャップがついて、この中に燃料ホースがつきます。で、もともとついてた燃料ホースもうガビッガビにひび割れちゃって、それを接着剤で直してすごいひどい状態だったから新しいのを買いました。こっちで組んでいきます。あとここにつくグロメット、こういうゴムのやつも新しいの買ったんで新しいやつで組んでいきます。グロメットをつけて、よいしょ。よし。よいしょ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 。そしてトランクのボード、トレイを入れて、よいしょ。そしてロールバーでいいのかな、名前違うかもしれない。ここにホルがかかる部分、これつけて、そしてホロ、今回はホロ仕様でいきたいと思います。前のオーナーがこういうパネルでトランクのここ2つ作ってたんですけど、できるだけ純正っぽく見せたいのでホロで、これ前のオーナーからもらってきたやつです。このケーターハムにもともとついてたやつ。ただここのファスナーがねちょっとダメになって、ここのカバーとしてはもう使えないような感じになっちゃってるから、ヤフオクで安く出てた中古品を買ってきました。ファスナーなしのカバー、これをつけていきます。お、つかない。つくよね。つくよね。おお、ぴったり。よかった、車種間違えずに変えた。中古品だったからこの車に合うのかどうか分からずにとりあえず勘で買ってみたんですけど、意外とぴったりと合いました。内装用の艶出し剤、クレのポリメイト、これでちょっと汚れてるからこれ拭いて掃除していきます。おー、艶出る。本物の革だからな。これめっちゃ綺麗。今右半分だけ拭いてみたんですけど、めちゃくちゃいい。これツヤがすごいピカピカに出る。これ本物の革っぽいんですよ。合皮とかじゃなくてマジモンの革だからね、程よくこの廃れた感じとかがこの車の年式にピタッと合ってる気がします。ちなみにこっちはまだ何もしてない、そのままの状態。結構汚れてたんですけど、ほらこんな感じで汚れがねいっぱい
いっぱいいっぱいあったんですけど、ポリメイトで拭いてあげたらこんな綺麗になりました。あとはナンバー灯とスペアタイヤつけたら完成ですね。ナンバー灯はね、もともとこの車スペアタイヤレス、ここのフレームがない状態でこれがついてたんで、こっちからナンバー灯を取ってこっちのスペアタイヤマウントに移植していきます。なんでこっちはプラスネジ、こっちは六角、よくわからない。あるじゃん、あるじゃん、ちょうどいいネジ意外にあるじゃん。よし、そしてスペアタイヤドーンと、よいしょ。そして固定用のボルトブラケットがここにね、ボディ側に通ります。よし、完成。今回はそんなにトラブルなくちゃんと組み付けができました。ここのトランクのカバーとか車種合ってるか分かんないけど買ってみたらぴったりとあったし、真面目に部品注文かけるとなんか失敗するんですよね。ブレーキホースとかね。でも適当に、合うか合わないか分かんないけどとりあえず買ってみようみたいな感じで買うと意外とこうやってうまくはまるんですよね。なんかほんとよく分からない。でもやっぱりスーパーセブンはこういうトランクカバーの方がかっこいいですね。渋い、すごく渋くて雰囲気が出る。走ってる時にスペアタイヤ使わないに越したことはないんですけど、それよりもこのスペアタイヤつけたかった理由が、後ろから釜掘られた時にこのタイヤがね、クッション代わりになって乗ってる人を守ってくれるっていうんで、今回このスペアタイヤ仕様っていう風にしてみました。あとオリジナルの見た目にも戻したかったっていうのもあります。やっぱスーパーセブン、この見た目がいいですね。このナンバー灯から出てるこの配線とか、あとテールランプとかバックランプとか、この辺は後日バッテリーとかつけてからちゃんと配線処理やっていきたいと思います。今回こうやって後ろ側組んでだいぶね、スーパーセブンらしさが出てきたから、あと室内組んでこのガラスとかこの辺つけてしまえば、大体の車の全体像わかるから、次回は室内の組み付けやっていきたいと思います。見逃さないようにチャンネル登録よろしくお願いします。また次回もご覧ください。バイ。